礎が完成すると、いよいよ棟上げを行います。棟梁のもと、多くの大工が一気呵成に柱や梁を組み上げていく作業は圧巻。自社工場でプレカットされた木材を使用し、わずか1日で屋根まで一気に組み上げていきます。家の骨組みが出来上がると、次は木工事に入ります。耐震性を高めるための補強を行ったり、木と木の間に断熱材を敷き詰めたり、内装外装の下地板を貼り付ける作業を行います。山根木材では150項目を超える検査を行いながら、丁寧に木工事を進めていきます。